タンクのお湯を使う仕組みについて説明します。タンクのお湯の主な使い道は、蛇口やシャワーへの給湯、浴槽への湯張り、浴槽に湯張りしたお湯の温度を上げる追い炊きの3つがあります。最初に給湯の仕組みについて説明します。蛇口やシャワーを開けると、貯湯ユニットでタンクのお湯と水を混ぜて、リモコンに設定されている給湯温度のお湯を作り給湯されます。タンクでは使った分のお湯が減り、減った量と同じ量の水が給水されます。タンクのお湯には限りがありますので、蛇口の閉め忘れやシャワーの出しっぱなしには十分気をつけてください。貯湯ユニット前面にナイアガラ出湯のシールがある機種の給湯の仕組みを説明します。ナイアガラ出湯機種では、蛇口やシャワーからの給湯を行うときに、タンクのお湯を直接使いません。タンクのお湯の熱をプレート式給湯熱交換器で取り出し、水道水を瞬間的にお湯にして給湯する水道直圧式です。減圧弁を通さないので水圧が下がらず、2箇所同時に使用してもパワフルなシャワーが可能です。3階でもシャワーが使えます。またタンクに溜まったお湯を使わず、水道水を直接温め、さらにステンレス配管により衛生的な給湯を実現します。浴槽への湯張りについて説明します。風呂自動ボタンを押して湯張りをすると、貯湯ユニットでタンクのお湯と水を混ぜて、リモコンに設定されている風呂温度のお湯を作り、設定された水位まで浴槽に出します。タンクでは使った分のお湯が減り、減った量と同じ量の水が給水されます。浴槽の湯張りはタンクのお湯をたくさん使います。一般の浴槽に湯張りをするには約200リットルのお湯が必要なため、タンクの約4分の1から3分の1のお湯を使います。タンクのお湯の量が少ないときは湯張りができないことがあります。湯張りをする前にリモコンの表示画面でタンクのお湯の量の確認が必要です。追い炊きについて説明します。追い炊きはタンクのお湯を直接使いません。湯張りしたお湯をタンクのお湯の高温部に循環させて加熱します。追い炊きにはタンクのお湯の熱をたくさん使い、タンクのお湯の温度が下がります。頻繁な追い炊きは湯切れの原因になります。